主だ。主様じゃ。ん？ありゃこの山の主じゃよ。主？本当にそんなのがいたすか？幻って聞いてたすけど。幻の主が現れるなんて。幻って割にずいぶんあっさり出てきたっすね。そういやそうだな、村の連中も驚いてやがったし。ああいう野生の連中は探す気になったら姿を見せんもんじゃからな。村の連中も見たことはなかろう。さてと、あれを追いかけるとするかの。行くぞ娘っ子。あ、待ってください、ヨダルラーさん。行ったか。よし、てめえら奴らを追うぞ。追いかけたら主ってやつはまた逃げちまうんじゃねえか。あれは見たところ、一年のうち半分は寝て過ごす獣じゃ。そしてあの仮装を餌にしとる。長い眠りから覚めて腹が減っておるところに餌がいなきゃ、怒ってわしらを狙うわな。なんで島の連中でさえ知らねえことを。実はの、あの主と会うた話を聞いたことがある。誰だったかは忘れたがの。それってもしかして。この辺の山でいろいろやっとったやつから聞いての。もう何十年も昔のことじゃ。なんか村の案内で山の主に会った人がいるって聞いたすけど、あれってまさか老子のことだったっすか。さあの、ま、誰でも構わんじゃろ。今は黄金が余す竹を手に入れんとな。俺主を追うぞ。ヨダルラーハさん、主の行き先がわかるんですか。長年の山暮らしは伊達ではないぞ。さあ行くぞ娘っ子たちよ。たかレンスよ。まさか幻の黄金アマツタケを狙ってるとは思わなかったぜ。まあそれならあれだ、ライバルは今のうちに減らしとかなきゃな。今こそくたばれジジイ。でもお前ら都会派っぽいじゃねえか。じいちゃんみてえに山の主の追い方はわかるのか。何が言いたい。じゃあヨダルラーハさんと一緒にいないと。老子殺しちゃったら山の主もどこにいるかわかんないっすよ。それもそうだな。仕方ねえ、ここは見逃してやる。ほれほれ、俺らを案内しろって。何言い出すっすか。老子に剣向けといて。構わん構わん、ほれお前さん方もついてこい。だそうだ、行くぞお前ら。案内してもらう割に態度でけえ連中だな。おい、天も恐れるこの力、とくとご覧あれ。ごめんなさい、そこに張りました。
チッチッチッチン、懐かしいの。ああ、お前さんが若い頃こうして並んで山を歩いたことがあったろうが。さあな、覚えてねえよ。でどうじゃ、あれから修行は続けとるんか。ああ、もう昔の時点で免許皆伝だったじゃねえか。修行なんかしてねえよ。なるほどの。今までの時間は何だったんじゃ。もったいないの。今さら何を学べっつんだよ。俺はもう。お、来たようじゃな。あ、あれ、逃げたんじゃなかったのか。言ったじゃろ、山の主は餌を横取りされて気が立っとる。あやつはわしらを敵と思うとるんじゃ。てことは逃げたんじゃなく、助走のために距離を取ったんじゃよ、あれは。向こうから来るなら都合がいいぜ。キチチチ、気をつけろよ。これだけ長い助走をつけての突進はとんでもない爆発力があるぞ。ところでおっさんたちはなんで黄金アマツタケを狙うすか。教えといてやるよ。天空征服のためだ。へえ、おっちゃんずいぶんでけえ夢持ってんな。あの黄金アマツタケを金持ちに売りつけりゃ一本で気空亭買えるくらいの値がつく。それがこいつの天空征服の鍵なんだとよ。まぶい。でも気空亭一つ買えるくらいの金で全空征服なんてできんのかよ。いいんだよ、そんなあれだよ、ちっちゃい問題だ。つうわけで、あの獲物は俺たちがいただく。あばよ、ジジイ。これが全空征服の切り札だ。行くぜ。おう。思ったより勢いあるな。今さらビビってんじゃねえ。やれ。気をつけと言ったのに。まったく、頭の悪いのは相変わらずじゃ。しかしすっげえ威力だな。さすが山の主だぜ。さて
じゃあわしらも行くぞ。あれと戦うすか？無論じゃ。狙うはあの背に入る幻の黄金アマツタケじゃぞ。ただし主を殺しちゃいかんぞ。黄金アマツタケはあれの背にしか生えんからな。しかしあれ相手に手加減は難しいっすね。そのために必要なことは教えたはずじゃ。ほれ来るぞ。そんなこと聞いてないっすよ。最小限の動きで避け、最大の手数を持って攻撃するって老師言ってたっす。結局あれって全部主を傷つけずに背中のキノコを取るための修行だったっすね。いかにもあの突進は脅威じゃからな。普通は飛び道具を使うじゃろ。でも弓矢や魔法じゃキノコがダメになったり主が傷ついて黄金アマツタケが取れなくなるっす。だから剣を使う。最小の動きで避けて正確にキノコを。キッチッチ、いい感じの答えじゃ。さあ行ってこい娘っ子。よし団長やるっす。あたしたちならいけるっすよ。ついに出たの。おうぞついてこい。